皆さん、こんにちは。ロユミチャンネルへようこそ。今日はラテンアメリカについて話したいんですけど、多分多くの人はその言葉自体は聞いたことあるけど、その意味がわかんないっていう人が結構いると思うので、見てるあなたも多分このビデオを見てるってことは、自分もわかんないか気になるかみたいな感じだと思うので、今日はそのラテンアメリカの由来とか、その意味とかを話していきたいなと思っています。まず最初に、ラテンアメリカっていうと、普通日本語とか漢字とかで書くと中南米っていう人が結構いるんですけど、先に言っときますが、その言い方自体は確かに国とかそのラテンアメリカはそこら辺の中南米なんですけど、正確にはちょっと違う感じなので、そういう国を示すときは中南米じゃなくてラテンアメリカって示した方がそっちの方が正確なので、そっちを使っていただけたらいいなと思います。ラテンアメリカっていう言葉自体の由来はどこから来てるのかって結構多くの人が思うんですけど、アメリカは普通にそのアメリカ大陸にあるからそういう名前がついたんですけど、ラテンはどこから出てきたのかっていうことですよね。ラテンはもともとはその1600年大航海時代らへんにコロンブスが、アメリカ大陸を発見した時に、できた名前なんですけど、まずそのコロンブスがいてスペイン人とかポルトガル人とか後からも来たり、他のヨーロッパの人たちが来たんですけど、メキシコから下の方の国たちのことラテンという風に呼んでたんですけど、そのことからラテンアメリカっていう風に呼ばれ始めたっていう感じです。で、なんで中南米ダメなのかっていう理由なんですけど、中南米だと、メキシコから一番南のチリとかブラジルの先っちょまで、そこが中南米なんですけど、そのラテンアメリカはそこ中南米全部じゃないんですよ。例えばブラジルの上の方にある国とかはあまり名前とか言わないんですけど、そこら辺の国とかは違う言語で話したりとかいろいろ文化が違ったりして、ラテンアメリカに含まれないような感じがあるんですけど、ほぼ全部メキシコから下は全部ラテンアメリカっていう風に思ってもらえばそれで大丈夫です。あとまたさっきスペイン人とかポルトガル人とかヨーロッパ人たくさん来たって言ったんですけど、1600年代ぐらいに、その時にラテンアメリカはその主な言語はスペイン語とポルトガルの他にフランス語もあるんですけど、現在は多分ラテンアメリカだとたったの 3% ぐらいしか話されてないような状態なんですけど、カナダは英語の他にフランス語を話すっていう場所とかもあったり、そこで例えるとケベックはそこはフランス語も話したりしてて、そこの住民とか人たちは自分たちで自分もラテンアメリカ人だっていう風に言っているので、ケベックも一応ラテンアメリカに含まれると思います。で、他にちょっとした豆知識とかなんですけど、ラテンアメリカって言われると結構日本人とかあっちの方の南米とかに住んでいる人が結構多いっていうイメージがあると思うんですけど、そういうイメージとかそうなった理由はどこから出てきたのかっていう風に話したいんですけど、昔から実はラテンアメリカと日本の間で貿易がたくさんあったんですけど、その貿易の中で現在もそうなんですけど、約もう 90% 以上の銀はラテンアメリカの国々から輸入している感じ。コーヒーもブラジルがすごい有名な感じとか、いろいろラテンアメリカの国々からいろいろ輸入してもらっているような感じが結構あるんですよ。多分コーヒーとかも見てもらえばブラジル産だし、銀を見ることあんまりないと思うんですけど、宝石屋さんとかに行けば多分大体そこら辺の国々の名前が書いてあるんですけど、そういう貿易関係があるからラテンアメリカに行ったりとか、そういうことから始まったっていう感じです。他に宗教とかもなんですけど、そこら辺のラテンアメリカの国々はいろんな大陸からとか文化とかがいろいろ混ざってできた国々が多いんですけど、その文化とかの中にも、食べ物だけじゃなくて服とか建物とかの他に宗教も一緒に入ってきたりとかして、とても宗教がいろいろあるんですよ。キリスト教でもあったり仏教もあったりカトリック教もあったり、いろいろすごい宗教のバリエーションがあるので、いろんな人たちがそこに住んで自分の宗教を守っていくこともできるし、いろんな文化とかが混ざってるから、
例えばそっちの国々で普段食べない他の国の食べ物とかもすぐ食べられたりとか、すごいいろんなものを見つけられる国々がすごく多いんですけど、ラテンアメリカには。なのでぜひ今は旅行とかはあんまり無理かもしれないけど、旅行とかする時があれば訪ねてもらって、頭の片隅にラテンアメリカの情報とか、なんでそういう名前なのかとかを思い出してもらって、旅行とかしてもらえばいいかなって思いました。今日は以上になります。最後まで見てくれてありがとうございました。高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。バイバーイ、また見てね。Nos vemos pronto。次回もお楽しみに。